今回は発売前からずっと楽しみにしていたガシャポン缶のセーラームーンスティック&ロッドを回してきました。ラインナップはムーンスティック、キューティームーンロッド、変身スティックのセーラーマーキュリーとセーラーマーズの全部で4種類です。今回私が行ったお店は1人5回までだったので、こちら5回回してきました。ガシャポン缶というガチャは初めて回したんですが、このような可愛らしいピンクの可愛い容器に、中にはこんな可愛いピンクの袋に入った商品が入っていました。でこれうっすら中が透けて見えるんですが、5回回して運よく全て揃えることができたみたいです。早速開けてみます。開封して組み立ててみました。このガシャポン缶は1回500円するだけあって、とっても出来がいいです。このセーラーマーキュリーとマーズはこの部分にラメ入りの液体が入っていて、ゆらゆら揺れて綺麗です。この部分は取り外しができて指輪としても使えるそうです。次にこのムーンスティックは銀髄章の部分がとっても綺麗で、キューティームーンロッドの方はこの部分が赤いストーンがついていて、ここにはキラキラのピンクストーンがついています。どちらもとってもよくできています。すべて飾れるように台座がついています。ただ今回不具合箇所が2箇所あって、まずマーキュリーの変身スティックのこの部分がへこんでいて、ムーンスティックの方はここがきちんとはまらなくて隙間が空いてしまっています。1回500円のガチャなんで、もう少し品質がいいと思っていたんですが残念です。商品自体はとっても出来が良くて可愛くて気に入ってるんで、後でメーカーさんに問い合わせてみます。それでは今回はガシャポン缶のセーラームーンスティック&ロッドでした。